皆さんこんにちは、生体院 Y アスリートケア代表の井山です。今日は、野球肘ですね、野球肘に対しての、マッサージを教えていこうと思います。細かく教えるとね、もう筋肉の名前とかね、で内側外側とかいろいろあるんですけれども、そういうのはねもう全部忘れてください。忘れてくださいというかね、気にしないでください。皆さんは治療家ではないので気にしないでください。ただね、どういったようにすると楽になるかっていうのを教えていくので、今回はね、スプーンを使ってやります。こうやって手でね、ほぐすのも、いいとは思うんですけれども、やっぱりね、プロではないので、じゃあどこの筋肉がとかね、どういうふうにほぐしたらとかで、そうなのわからないと思います。もうそれはもう、しょうがないです。流れやってないと、単なるマッサージだけになっちゃうんで、そうじゃなくって、ある程度、誰でも効果が、出しやすい、やり方で、教えていきます。なので、こういったね、金属のスプーンを、こうね、押し付けて伸ばしていく感じですね。ゴリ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 こう言ってくるんですけど、このよく言うね、筋膜リリースっていうやつです。ね、筋肉がね、筋膜ですね。筋膜がこういうふうにね、ぐちゃってね、くっついていったらどうしますね。で、それを引き伸ばして引き伸ばして引き伸ばして正常な状態に持ってきて、こう筋肉が伸び縮みをしっかりしてくれる状態、こう引っかかっている状態だと痛みが出てしまうので、それをこうスプーンでやるとすごくね、とてもね、分かりやすいんですよ。もうすごいゴリゴリしてるところはめちゃくちゃゴリゴリしてます。で、これをね、内側も外側も全体的にやってあげてください。はい、特にゴリゴリしてるところ付近をやってあげる。あとはね、動かしながらでもいいですよ、もちろん。そういうふうにやってあげると結構ね、緩んできたりします。で、僕らとかは医療用の器具がね、こういった器具があったりするんですよ。こういうのでね、しっかりゴリゴリやっていくんですけれど、こうやってね、ある程度ね、筋肉がやっぱ硬くなってしまったもの、縮まってしまったものはこうやって刺激を入れて、筋肉を強制的に刺激入れて新しい筋肉に変えていく。そうしないとやっぱり固まったままになってしまうので、なのでスプーンでね、ゴリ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 して伸ばしていってあげてください。そうすると、他普通にね、マッサージしてるよりは効果的だと思います。それもあとは早いと思います。全体的に広範囲にできるので、はい、という形で、今日は、野球肘に対してのマッサージを、お伝えしました。今日も動画をご覧いただきありがとうございました。